はい、皆さん、おはようございます、こんにちは、こんばんは。今どんなお時間に聞いてますか？それでは今回は5月24日金曜日の更新となっております。それでは早速始めていきましょう。大山石和の気まぐれトーキングワールドスタートです。イエイ。さあ、ということで、お久しぶりでございます。気まぐれトーキングワールドスタートしていきたいと思います。いや、これね、収録してるのが5月24日ということでね、無事に博多座での約1ヶ月の公演を終えて、次にですね、大阪に行くまでの間にですね、この動画を収録しているわけなんですが、まあそうですね、この博多生活どんな感じだったかをね、ちょっと振り返っていこうかなと思いつつですね、まずは今日のラジオトークテーマをご紹介していきましょう。まず一つ目、博多を振り返って、二つ目、お便り紹介、そして三つ目、海外渡航へのロードマップ、最後に気まぐれトーク、この4項目で、お話を進めていきたいと思いますので、ぜひぜひゆっくりと聞いていっていただけたらと思います。はい、それではですね、早速、5月24日の第1本目のトークテーマは博多を振り返ってやっていきましょう。はい、ちょっとね、順番が前後するってね。はい、いや、まずね、博多を振り返ってもう一言でね、表すとすると、なんかこう、心身ともに成長できた1ヶ月っていうところですね。まずね、何から話していこうかなと思うんですけど、やっぱりあれですかね。はい、今回ね、博多で頑張ろうって思ってたことが、まあ、いくつかありまして、まずは英語の学習。で、二つ目、ピアノの練習。で、三つ目が、なんだろう。まあでも、その二つですかね。あと、早朝ランニングですね。うん、早寝早起き早朝ラン。うん、この三つを頑張ろうって思ってたんですね。はい。そしたらですね、まあ、英語。ね、まあ、多分前回も話してるかなと思うんですけど、うん。あの、英語の文法をね、中学高校一通りさらうと思ってね、目標でやったらですね、うん、それをね、案外早くクリアしてしまったので、そのね、続きでね、それ以降も、なんかチャット GPT を使ってね、英語学習やってみたりとか、英語のシャドーイングって言ってね、あの、イギリスのドラマ見ながらですね、うん、シャドーイングしてみたりとか、うん、して、なかなかね、この福岡でね、生活福岡生活でだいぶ英語力向上したというかね、まあ昔の、なんだろう、感覚を取り戻してきたなっていうところがあるかなというところですね。うん。で、ピアノに関してはね、うん、毎朝やってましたね。で、終演後もね、リハーシル行ってね、ピアノ弾いてました。おかげでね、だいぶね、指がこう、鍛えられてきたりとか、あとはね、あの夏ね、タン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 のやつですね。ディンタントンディンタントンタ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 ランってやつですね。はい。あの曲をですね、まあ弾けるようになってきたってね。うん。まだこうスムーズには弾けないんですけど、途中ね、止まったりとかはするんですが、全部ね、和音とメロディーをね、最初から最後まで弾けるようになったってね。だいぶ自分でもね、成長したなと思いますね。うん。で、そんな感じでね、ピアノも成長し、そしてね、早寝早起き朝ランね、これも頑張りました。早い時はね、10時に寝てました。うん、そのおかげでね、博多から帰ってきてからも、10時に寝ようと思ったらね、寝れるってね、うん、そして何時に起きるんですかって言うとね、博多と一緒でね、5時起きだからね、だいぶ早起きですよ。うん、ただね、やっぱこう、朝活ってすごくいいなって思ってて、まあもともと人間の、行動には意志力っていうのを使うって言われるんですね。うん、何か行動を起こすためには、まあ、それなりのね、こう、なんだろう、やる気スイッチとかね、うん、これをやるっていうね、気持ちの、やっぱ気持ちが大切なんですけど、やっぱその精神力って言った方がいいですかね、意志力っていうより精神力が、まあ、朝の方がね、こう充電が満タンなんですよ。だから新しいことをやろうとか、何か自分にとってハードなことをやろうと思ったら朝の方がいいんですよね。うん、いや、夜やろうって思ってても、もう夜仕事とか終わったら疲れ切ってるじゃないですか。
疲れ切ってる状態からもうワンプッシュ頑張るって相当しんどいじゃないですか。うん、でもやっぱ寝起きとか朝起きたらもうその意志力がもうすごいもうエネルギー満タンっていう状態ですから、その新しいことに取り組みやすいんですよね。うん、だからその朝5時に起きて言えば、まあ、4時間ぐらいですかね、まあ、シャワーとか入ったりとかしてたらまあ3時間ぐらいしかなくなってくるんですけど、その3時間の間で例えばピアノ練習したり英語勉強したりランニングに行ったりでね、あの瞑想30分やったりとかしてたんですね。うん、やっぱりこう瞑想をね30分するレベルになってくるともうね、あのすごいですよ。あの皆さん瞑想って5分でもしんどいなーって思ったりとかね、私あの今まで、1回やるとしたら15分っていう時間でやってたんですけど、倍にしようって思って、ね、30分やるようになったらやっぱねよりこう深くなんだろう、自分の体を感じれるようになったりとか、よりなんかこう感覚がねより深いところまでこう沈み込んでいって、なんかこうよりこう空間に自分が溶け込むっていうか意識が溶け込んでいく感じ。あ、ちょっと磯さんね、ラジオでなんかもう最近スピリチュアルな感じになってますってね言われる方もねいるかなと思うんですけど、まあでもねこれ皆さんやってみればねわかります。うん、そうなるとよりこう感覚が研ぎ澄まされたりとか、こう余計なことを考えなくなる。うん、よりこう空気とかその空間とかこのなんだろう、あの世界と一体化するみたいな。ちょっと待ってちょっと待ってちょっと待ってみたいな。うん、磯さんついになんかそういうね新しい宗教家にでもなるつもりですかってね、大山教的なね、うん、磯教みたいなの作るつもりですかみたいなね方もいらっしゃるかと思うんですけど、そういう話じゃないんですよね。うん、まあね、そうすることによってじゃあ何を得られるんですかとかね、じゃあそうなった結果どうなるんですかって聞きたくなりますよね。そうなるとやっぱりこう自分のやりたいことって何なのかなとか、自分の価値観って何なのかなとか、自分にとって余計なものに対してこう気をそらされなくなったりとか、うん、やっぱりこう他の人と違うことをすることに人ってこう不安を感じるってよく言うじゃないですかね。人と違うことをすると不安を感じるから、だからみんな周りの人とかと、同じ行動をしがちって言うじゃないですか。まあその中からやっぱり自分にとって大切なことにフォーカスしやすくなる。だから他者と同じことをしないで自分のやりたいこととか自分の正しいとか自分の、信じる道を行きやすくなる。なんか磯さんがいいこと言ってるって思ってる方いらっしゃいますよね。はい、でもいいことっていうかそういうもんなんですよ。うん、やっぱりこう人って人に他者に影響を受けるじゃないですか。うん、で、いや自分は本当はこうしたいんだけどなーとか、本当は自分はこっちの方がいいと思うんだけどなーって思うことってよくあると思うんですね。うん、でもやっぱりこうその中でこう瞑想とかでねちゃんと自分の心を整えて、心っていうかなんだろうな、うん、精神気持ち、いやなんだろう、こう魂、いや違うな、ソウルでもないんですよね。なんだろう、こう自分のこう心情、心象って言った方がいいかな、うん、心象と心象世界ってよくあるじゃないですかね。あの心に、抽象とかの象で心象って言うじゃないですか。あ、心象と、行動を一致させるって言った方がいいかな。うん、ね、なんかの磯さん難しい話するのやめてくださいね。ラジオでなんかのそういう難しい話求めてないんですけどっていう方はね、気長になんとなく聞き流しててもらえたらいいんですけど、うん、そうすることでなんかこう自分の、うん、視点とか価値観とか物の見方になんか嘘がなくなるっていうか、自分はこう思ったとかっていうことに対してなんか確信をね得られるようになるんですね。でそれが他者と違ったとしても、いや私はこう感じたしこう思ったんだからそれでいいじゃないかってね、うん、って思えるようになる。うん、だからねよりこう自分の、うん、人生に意味を感じるっていうか、自分のその歩みに何だろうな、うん、実感を持てるっていうか、価値を感じるっていうとまたちょっと違うんですけど、なんかこうこれでいいんだっていう、何だろうな、肯定感っていうわけではないんですけど、うーん、芯を得られるって感じですかね。はい。もう、やっぱね、言葉にするって難しいですね。うん。なんかこう、感覚って言葉にすると、途端になんかこう、ちょっと違ってくるんですよね。うん。
まあ、それでもやっぱり人に伝えるためにはこう言語化が必要になってくるんで、どうにかね、こうなけなしのね、こう語上を使って、はい、どうにかね皆さんに伝えていけたらなと思ってるんですけど、はい、という感じで瞑想にすごい集中したり、まあ、パペットですね、あの舞台上のことで言うとパペットがねだいぶこう成長できたかなって思いますね。というのもこう私ね中ドラゴンね中白竜と言われるやつをやってるんですけど、徐々にねなんかこうその、パペット人形にこう魂を与えるとか意志を与える、意志を与えるというか意志を宿すとか、そのパペットをまあねあのパッと見ね人から見たらねいやただのね道具じゃないですかってね思う方もいらっしゃると思うんですけど、そこにこう命を吹き込むっていうか息吹を宿すっていうか、なんだろうな、そのものの持つそのパペットの持つこう意思とか心情とかそういったものとか、なんだろうな、呼吸とか生命力とかっていうのをこうより対話できるったりとか、するようになったかなみたいな。まあそれはねあくまで想像の世界かもしれないですよ。そんな誰みんなにね、あのドラゴンは生きてるんだとかね、あのドラゴンには命が宿ってるっていうふうにね思わないかもしれないですパッと見でもね。でもそこに対して、まあ、自分のね私の中の想像の世界かもしれないし、私の中のこう偽りの世界なのかもしれないですけど、まあ、そこであきっとこいつはこうなんだろうなとか、あ この子と、こいつと一緒にこう舞台上を駆け巡ってこういうふうにきっと感じてるんだろうなとか、こういう風な形で飛ばしてあげたいなとかっていう風に、まあ、なんかお互いね話し合えるっていうかね、で、あ今多分中白竜この音を楽しんでるだろうなとか、まあ私がねこの音が気持ちいいなっていうのあるかもしれないですけどね、ただ自分の感覚はいやこれはきっと中白竜の気持ちやと思ってね思い込んでやってるのかもしれないですけど、はい、まあそんな感じでね、パペットに対するねこう理解度っていうか、コネクティングっていうかなんだろうな、パペットとのつながり、っていうのもちょっと薄いんだけどな、こう、パペットと友達になるというか一つになるというか、パペットとなんだろうな、こうすごいねぼやっとした感じなんですけど、パペットと意思を共にするって言った方がいいですかね、感覚とか意思を共にする、意識の意思ですね、意思を共にするっていう感じが、まあ、こうつかめてきたかなっていう、まあその稽古場とかでもきっとこういう風にすればいいんだなとか、帝国劇場でもこういう風にすればいいのかなって思ってやってたんですけど、よりなんかこうあもっと深いところがあったんだな、あもっとこういう風にな感覚がより良い感覚なんだろうなって、思えてきたって思いますね、まあ、とはいえですねまだまだ自分の中でも改善点はあるし、もっとこうした方がその中白竜ドラゴンがね飛びやすかったりとかより気持ちよく飛べるんだろうなっていうね改善点もありますので、そこはねより、改善してですねもっと素晴らしい、中白竜をね、中白竜とともにね、空の旅をねお見せできるようにしていきたいと思っております。はい、あとリンゴバナナ生活ね、やっぱりこう私よくね極端とかね、偏りがちって言われるんですけど、まあ、博多でねこうリンゴとバナナとおかゆってね生活をしてて、それでねだいぶ思ったのがやっぱりこう食べるとかね消化するっていうのに人がどれだけこう労力を、割いているのかっていうのねすごく感じた、博多生活でしたね。やっぱりこうリンゴとバナナおかゆって、まあ、消化に良かったりとかすごいこうまああっさりした食べ物ですよね。脂っこくはないですよね。で消化吸収にも良さそうだし、まあ栄養素的にもいいじゃないですか。でそれを毎日のように食べてると、じゃあとある日ね焼肉に行ったりとかしたんですよ、あのもつ鍋食べに行ったりとかね、ラーメン食べに行ったりとかするんですけど、やっぱりね脂っこいものとか食べると、あのその胃もたれとかはないんですけど、やっぱりこうあれですね、あのきついなーみたいな、今一生懸命その胃が消化しようとしてんだなーっていうのね感じが伝わってきて、いやこりゃ疲れるわみたいな、消化するのにいやこれ確かに体力使うなーみたいな、だからやっぱりこうよりなんだろう
自分の勉強だったりとかトレーニングだったりとかよりやりたいことにフォーカスしたかったら、やっぱ食事は消化にいいものがいいなと思いましたね。うん、っていうのもやっぱこう消化することに体力使われてたら他のことにこう体力は割けないじゃないですか。うん、だからそこが気づけたのもね、一つ大きいかなと思います。うん、そうすることでやっぱ今後もね、まあ今、この講演が終わった後も、できるだけ消化にいいものを食べて、できるだけこう余計な体力を使わず、その体力をね、より自分のこうパフォーマンス、スキル向上だったりとか、知識の向上だったりとか、うん、何か行動を起こすための力にね、変えていけたら、より自分が成長できるのかなというふうにね、感じた次第です。はい。ね、こういう話をするとね、磯さんってストイックですねってね、よく言われるんですけど、ストイックっていうか、まあ、やりたいことのために、こう、無駄を省くって感じですね。うん。まあ、例えばね、これが、ゲームが好きなんですっていう人だったらね。うん。ゲームするために、ね。じゃあ、なんだろう。お仕事をゲーム関連の仕事にするとか、ね。その、通勤時間を減らすために、オンラインでできる仕事をするとか、そういう感じと一緒です。うん。で、私全然食べるの好きですし、美味しいもの食べに行くし、そういう、なんだろう。結構、ハイカロリーなものとか、ジャンクなものを食べるんですけど、うん。ただよりこう自分が目指すところに近づくためには、こう省けるところは省いていく、そうすることが大切かなと思ってるのでやってるってだけですね。うん、例えばあれですよ、そのファッションが好きな人だったら服を買うわけじゃないですか。で、服を買うためにそのお金が必要なわけじゃないですか。で、そうなったら、なんだろう、こう節約をするわけじゃないですか。で、そのためになんか例えばなんだろうな、じゃあ食事に行くのを我慢するなのかもしれないし、安い家賃の家に住むとかっていうのかもしれないし、まあそういったのもそのファッションに対してストイックっていうのと一緒じゃないですか。まあそんな感じ。うん、私はそういう生活が、その自分の能力を磨くとか、自分のこうなんだろう、知識を深めるとか、そっちの方が、好きでやってるみたいな、そのために無駄を省いていってるってだけなので、はい、そんな感じです。で、最後にね、うん、あれですね、清掃についてお話ししようかなと思うんですけど、こう最後にね、博多座千秋楽の日に清掃活動をね、一人でやってたんですけど、ね、こういう話をするとね、磯さんっていい人って、ね、言う人いるかと思うんですけど、そういう問題じゃないんだよねってね。なんかやっぱこう、まあ、結果これはね、私のね、自己満でしかないんだと思うんですけど、まあ自己満でいいかなと思ってやってるんですけど、なんでかっていうと、やっぱりこう、来た時よりも美しくっていう言葉ってよくあるじゃないですか。うん。で、私ね、博多をいろいろランニングしたりとか散歩したりとか、いろいろ回ってて思ったのが、博多って東京と比べたらすごく綺麗な街だなって思ってたんですよ。まあ確かにタバコの吸い殻とか、ゴミが落ちてるとかっていうのあるんですけど、とはいえ、それよくよく見ると、これ結構前から落ちてない?みたいな。うん。その、風化具合っていうか、その、ゴミの、なんだろう、こう、風化具合を見てると、これ結構前から落ちてるやつだよね?みたいな。で、なのに、その結構前から落ちてるはずなのに、そんなに、他のゴミ、なんだろう、ゴミ溜まりみたいな形になってないってことは、そんなに捨てる人自体は少ないんだろうなって思ったんですよ。うん。だって捨てる人がたくさんだったら、そんなね、全然拾われてないゴミの上にどんどん新しいゴミが増えてって、で、なんかゴミ山みたいなことになるわけじゃないですか。でもそうなってない、で、昔から結構前からあるであろうゴミがあるってことは、多分誰も拾ってないし、誰も捨てる人がほとんどいない、アンド拾う人もいないみたいな、そういう状況なんだろうなみたいな。で、博多を見てると、博多の町並みを見てると、そのちょっと拾えばすごく綺麗になるなみたいな、ちょっとこういろんなところにチラチラチラーとこうゴミが散乱してるなっていう感覚だったんですね。ってことはこれぐらいだったら一人で拾いきれるなと思って、で、私が一回拾っちゃえば、この捨てる人があんまいないんだったら綺麗な街並みを結構維持できるはずだっていう自分のね、仮説が立ったんですよ。だったらここで拾って帰ることによってより綺麗になるし、で、やっぱ人ってこう汚れてる場所は汚しちゃえって思えるし、その綺麗なところは綺麗に使おうっていう、なんだろう、習性があるじゃないですか。その環境に左右されるというか。ということは、一回ここを私が綺麗にしちゃえば、またこう、そこに、例えばタバコのポイ捨てをする人とかは減るだろうって思ったんですね。うん。だったらこれをすることによって、私はこの、まあ、お世話になった博多という街に、多少なりとも貢献できるんじゃないか、みたいな。
で、これが東京だったらどうなるかっていうと、もうタバコのポイ捨てとかみんなするんですよ。みんなするっていうとね、またあの語弊が生まれるかもしれないですけど、で、じゃあそれをその捨てる人が多いわけですね。じゃあそれを回収してる人は誰なんですかっていうと、地域のそのおじいちゃんおばあちゃんとかがね、毎週週に1回こうみんなで集まって地域清掃活動とか言ってやってるわけですよ。だからこう地域の人たちによってその地域の、美しさっていうのは保たれてるわけなんですけど、で私もねそういうあの地域清掃活動とか何回か参加したことあって、あ、こういうその街の美しさってその本当地域の人たちのその小さな努力っていうか、あの、まあ、そういった清掃活動、みんなで清掃活動をすることによって保たれてるんだっていうことを知ったんですね。で、博多に行って、まあ、綺麗ですと。うん。で、ゴミは多少なりともある。でも、結構昔からあるゴミが目立つと。ってことは、地域清掃をする人があんまりいないのかな、みたいな。うん。だったら、まあ、もともとね、綺麗だったらそんな清掃活動とかあんまする必要ないじゃないですか。あの、週に1回。まあ、東京で週に1回だとしたら、あの福岡だとかだともしかしたら月に1回とかなのかもしれないんで、だったらあの私がやっちゃえと思ってやってたんですね。うん。でやって感じたのはやっぱこう綺麗にするって気持ちいいですね。うん。とかやっぱこう清掃活動しててやっぱこう、朝からねおはようございますとかね、 ありがとうございますみたいなね、声をかけてくれる方もいたりとか、やっぱこうワンちゃんをね散歩させてる方とかね、こうワンちゃんとかね結構あの一緒に遊んでくれたりとかそう、そんな感じでね、なんかこういうことをやった後、そういう風に自分から誰かに言われるわけでもなく、こう活動を起こすことによって、まあ、感謝されることが多かったりとか、やっぱ自分の中でもなんかあのまあね誰に知られるわけでもないですけど、こうちゃんとなんか自分なりにできることやったなみたいな、こうできることやった感がすごい大切かなと思って、できるのにやらないやらなかったっていうよりかも、できるし気づいてる人がやればいいっていうスタンスなので、気づいてできるのであればやろうで、やった結果やってよかったって思えたってね。で街も綺麗になれてよかった。でそこに暮らす人たちもまた綺麗な、状況で、なんだろう、そのまあ街をね使えるってなったら、まあウィンウィンですよね。まあそんな感じで、あ、これいいなーって思ってね、まあみその座とかでもねやればよかったんですけど、はい、みその座の時はね思いつかなかった。まあ今後もね、なんかあのお世話になった街とかはね、その例えばね公園とかで行ったら、その短期なんでね、毎日のようにやるとかね、月に週に1回やるとかってね、やっぱりあの継続しにくいので、そういう行った先々で、あ、最後のね最終日とかにこう清掃活動して帰るっていうね、自分にとってもこう気持ちにけじめがつくっていう、あ、今日が最後なんだって思ってちゃんとねあの舞台にも臨めるし、なんかこう一区切りする、なんだろう、いいきっかけっていうか、いいこうなんていうのまあそういうアクションプランっていうんですかね、わかんないですけど、まあそういう形になるかなって思ったので、まあ、今後もねこれ引き続き続けていこうかなって思ってます。はい。さあそんな感じでね、あの博多を振り返ってもう23分も話しているってね、一人でどんだけ話すんですか磯さんっていうね方もいらっしゃるかと思うんですが、まあねおしゃべり大好きなので許してください。はい。ということで、では続いてお便り紹介に行ってみましょう。イエイ。はい。ということで、はい。今回はですね、オフィシャル LINE の方にですね、舞台の感激感想をいただきましたので、今回はね、お名前とかを控えて、で、その中からね、一部、文章をね、私の中で抜粋して、で、お届けしようかと思ってます。はい。こちらね、一件いただいてますので、ご紹介させていただきたいと思います。はい。やはり、何度見ても、あの世界観とマンパワーによる演出に感動します。ね。白龍が落ちるシーンのリフトは千尋をくるくると回していて、とても難しいシーンのように感じるのですが、落ちている際の無重力感のようなものがあり、マンパワーでここまで再現するのかととても感動します。もちろんラストの白が千尋をゼニーバの家まで迎えに行った後のシーンも大好きで、前半ほぼ前が見えない中で白の動きに合わせていたり、白と千尋が空中で手を合わせるシーンも白に合わせて千尋の足を高く上げていることで、あの感動的なシーンが生まれていると思います。いつ見てもあのシーンは感動します。中白龍の舞もとても素晴らしかったです。
1幕は舞台を大きく使い、力強く華麗に舞っていて、2幕では傷を負い何かと戦いながら1幕よりも低空飛行で飛び去っていく姿がとても印象的でした。また演出が変わっていたでしょうか。特に白龍が穴に落ちた後のボイラー室でのシーンの白龍の暴れ方の迫力が増していて、その後の千尋がお願いいい子だからと察するシーンで白への千尋の思いがより伝わってきてとても感動しました、ということですね。はい、そして最後追伸、18日の町根公園のリフトの際のスライディングで舞台に少し強めに足が当たってた気がしたのですが、怪我等なかったですか。お体気をつけてくださいねというね、はい、すごくすっごい丁寧なね、感想文これこそまさに、ね、感激感想文ってね、はい、いや本当ね嬉しいですね。こうやってね、すごくこう丁寧にね感激いただいて嬉しい限りでございます。そうですね、千尋のねリフトに関してはね、まあ、私こう見えてねリフトをすること結構多いんですよ、うん、なのでね、まあリフトのねコツとかね、ある程度抑えてますし、まあ、あと千尋自身もね、まあ、皆さん小柄でね、軽い方ばかりなのでそんなに難しくないってね、うん、まあ、男性持ち上げたりとかね、うん、することもあったので、それと比べたらね全然楽っていうところで、まあ、千尋がね軽いからっていうのと、うん、まあ、私が慣れてるからねそういう風にね見せられてるのかなって思いますね。はい、でね、あと白龍、中白龍ですねのシーンね、そうここはねすごいこだわってるんですよ。うん、まあこれね感想でいただいた通りの感じね、うん、一幕はねできるだけこうもうね出る前からね中白龍ね、どうですか今日の調子はとね、今日もいけそうですかっつって、ね、今日も行っちゃうよっつってね、せーのイエイっつって、ね、一緒に飛び出してます。はい、で結構個人的にね好きなのがね、なんだっけ、あとすっごいそのね曲が出てこないんですけど、バイオリンの音がいいんですよ。うん、前はね結構パーカッションの音とかよく聞いてやってたんですけど、あれねバイオリンの音聞いてね一幕の中白龍やるとねまたいいんですよ。うん、そういろいろね曲を聴きながらやるんですけど、あこの音だなっていうところで、バイオリンの音を意識するとよりねこう中白龍がこうより優雅っていうか、うん、華麗というか、うん、甘美というか、うん、より上品、うん、な雰囲気になるなって思って、やっぱりねここはバイオリンを聴いた方がいいなみたいな、うん、バイオリンね結構なってますね。ぜひ皆さんもねこのそのバイオリンのね、うん、大阪北海道ね今後見る方はねこのバイオリンを聴きながら中白龍を見てほしいですそういうこだわりあるんやつってね、うん、やっぱ聞く音によってねこうその音にやっぱ影響を受けるんで、やっぱ聞く音をね意識するだけでこうテイストがね変わってくるんですよね。うん、まあパッと見ねそんな変わってるようには見えないと思うんですけど、はい、でそうね2幕はね、うん、もうあそこはねもうザ・バトルですね、うん、片白ねっていうような片白ねもうどれだけ食らいつくかね、うん、まあそこもね結構私好きなシーンなんですけど、はい、で白龍がね落ちた後のね激しさが増してるってね、うん、まああれはねその大白龍のねメンバーでそっちの方にした方がよりこう必死さとかが伝わるんじゃないかっていうところで、みんなで皆さんで、ね、研究されて、でどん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 ねいろいろマイナーチェンジしながらこっちの方がいいんじゃないか、いやこっちがいいんじゃないかって、ね、日々精進してるところですね。うん、町根公園のリフトの際のスライディングね、膝打ってましたけど大丈夫でしたかっていう話に関しては、そう結構ね私とか膝打ったりとかして共演者とかにもね心配されたりとかするんですけど、膝はね大丈夫なんですよなんで膝打って大丈夫なんですかみたいな、怪我はしませんってね言いたくなる方いらっしゃると思うんですけど、ミュージカルキャッツっていうのに出てたんですけど、ミュージカルキャッツって薄い膝パッドを入れて、それでステージ上ねガンガン滑り回るんですよ。うん、で舞台上でこうスライディングめちゃくちゃするんですけど、でたまにねその膝パッドを入れ忘れるっていうことがあるんですね膝パッドあっても薄いのにね、その薄さすらなくなった状態でスライディングをしまくるときってどういう状況かっていうと、そのままその体重を乗せて
ボーン行くと何も考えずにスライディングすると一発で膝ぶっ壊れるんですよね。じゃあそういう時どうするんですかってなると、その膝に負担が来ないあのスライディングの仕方っていうのをね、あの学ぶんですよ。で膝が当たったとしても、その膝にこうなんだろう、強い衝撃が加わらないようなそのスライディングの仕方っていうのをね、あの体が覚えていくんですよ。なので、まあ、それもあってね、だいたいスライディングして膝が当たってこうガーンとか音が鳴ったとしても、その音は鳴ってるけどそんなにこうあの衝撃とかその、ダメージが来ないようなスライディングの仕方をしているので、あのご安心ください。はい、あのミュージカルキャッツに出るとスライディングのプロになれます。どういう話っつってね。はい、さあそんなこんなで、ちょっとね、海外渡航へのロードマップっていうねお話ししようかなって思ったんですけど、ちょっとここはもう30分超えちゃってきてるので、気まぐれトークに移ります。はい、ほんと気まぐれですねっつってね、4つやるよっつってね、結構時間過ぎちゃったんで3つにしますってね、そんな感じみたいな。はい、そんな感じです。はい、では、最後気まぐれトークいってみましょう。レッツゴー。はい、ということでここからはね気まぐれトークやっていこうかと思うんですけど、まあ、気まぐれトークで話すとしたら、この東京に帰ってきてる間ですね、何をしてたかをねお話ししようかなと思うんですけど、あのまず陶芸作品撮りに行きましたね。撮りに行ってね、あの皆さん見ました？はい、あのツイッター X の方ねぜひご覧くださいね、写真アップしてますので。やっぱね作ってみて思ったのが、あの桜の花びらとかね、あのお皿作って入れてみたんですけど、その絵付け絵をつけるときに、これ本当にあの模様浮かび上がるのかなって思いながら、すごいこう疑心暗鬼の状態でねやってたんですよ。こんな細い線で浮かび上がるって思いながらねやってみたら、しっかり浮かび上がってんじゃんみたいな、すげーって思って、そうやっぱねこう一通りの工程することによって、あこれぐらいでもこれぐらいしっかり色が映るんだっていうのね、分かって、ってことはこういった装飾とかこういった絵付けもできるのかなみたいな感じで、ね、すごいいろいろアイデアが浮かび上がってきて、結構ね個人的にはいい感じでできたなっていうね、なかなかこう嬉しかったですね。やっぱこう、まあ、他の人から見たらね、ただの器じゃねえかって思うかもしれないですけど、やっぱ自分で一から形を決めて自分なりのこうあの、色付けとかその釉薬がけ、とか全部やって、あこういう風な作品に仕上がるんだとかこういう形に仕上がるんだっていうのを知ると、なんかあのすごいね、あのやっぱ愛着湧きますね。自分でもね、あこんな愛着湧くんだって思うぐらいね、ちょっと愛着湧くっていうね。で、今回はね最初やっぱこう初めてだったので、まあとりあえずシンプルにいこうと、シンプルに作ることによって、その例えばこの釉薬をかけてこれぐらいの釉薬をかけた状態で焼くとこうなるっていうのが、まあやっぱあのベースとなるなんだろうサンプルが欲しかったので、あ白でこれぐらいかけるとこうなるのかで、こういう縁への色付けをするとこんな感じで青がつくのねっていう、そのシンプルなのが分かると、ってことはそこからこうじゃあ次作るときに多分こういう風な形にしたらこういう風な形で出来上がるだろうなっていう、そのイメージが湧いてくるじゃないですか。なので最初から複雑っていうよりかは、まあ最初ね第1回目だったので、その2回目3回目をやるって考えた時のためにできるだけシンプルかつ、実験的にやろうって思って、あの一つはできるだけ黒目の器、で一つは白目プラス青の縁にすることで、あこういう風に色が出るのねとか、あこういう風なデザインになるんだとかっていうのが分かった。でお皿にああいう風な細かい装飾、桜を描いたりとか自分の名前ね、線でこう入れてみたりとかすることで、なるほどとこういう形に仕上がるのかみたいな、で、ちゃんと色も出るんだな、あれぐらいのその塗料っていうか塗り方でこれぐらいの色が出るんだなっていうのが分かったので、ってことは、それをもとにじゃあ次作るときはこれぐらいでやればこういう風になるのかなみたいなイメージができたので、それをもとにね作っていきたいと思っております。いやなかなかね陶芸やっぱ楽しいですね。皆さんもぜひ陶芸やってみてください。
でね、最近ね、私の周りのね、お友達とかが、これどこでやってんのって教えてくれたん、聞いてきたんで、まあ、教えたらね、結構みんなね、興味津々。行ってみようかなーって言ってね、じゃあここ行ってるから、行ってきたらーって言ったらね、うん。で、何人かね、行ってるみたいなので、はい。陶芸教室の布教をしているってね。うん。まあ皆さんにもね、ここでやってるよって教えたいところではあるんですけど、ね、それはちょっと秘密で。はい。そしてもう一つね、ピアノレッスンね、行ってきました。ね、ピアノの先生にね、こんな感じですって言ってね、見せたらですね、いや、すごい良くなってるよってね、褒められつつですね、じゃあこうしてみよっかって言って、ね、ピアノのペダルってあるじゃないですか。音が響くようになったりとか、音がね、あんまり出ないようにするとかっていう、下のね、足で踏むペダル。そのペダルの使い方を教えられて、もうそのペダルの使い方し、やろうとした瞬間、一気に、ね、分かんなくなって、もう頭と足で、もうこんがらがるって言ってね。うん。で、あと、ぶっちゃけこの譜面のこれってどういう意味なんですかみたいな。結構ね、まだまだ譜面の読み方分かんないやつとかあったんで、でそれ聞くと、いや、これはね、こういう意味だよっていうのを、ね、全部ね、一つ一つ教えてくれて、なるほどと。うん。めちゃね、やっぱ勉強になってます。うん。で、やっぱこう、同じ曲だったとしても、ずっと弾いてると、やっぱこう、ふわりが覚えられるようになってくるんですね。音符のこう感覚とか。で、そうすると、やっぱりね、楽譜見るだけ、あ、大体こんな感じの曲なんだろうなとかっていうのが、まあ、少しずつね、やっぱ分かるようになったりとか、なんだろう。よりね、こう、楽譜に対する抵抗感っていうのはね、なくなってきたなーっていうところでね。うん。で、まあ、以前もね、お話ししてるんですけど、その、和声感とか、大体この音の幅感っていうのが分かってきたんで、やっぱ音程感とかも、まあ、だいぶね、改善されてきてるなーっていうところが、まあ、実感としてあるかなっていうところですね。うん。やっぱね、いい曲ね、うん、あの夏へっていい曲じゃないですか。タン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 つってね。タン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 タラララン、タラランタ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 ランって、タラタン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 タラン、タラタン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 タラナラン、ティントンティンってね、はい。いやね、やっぱいい曲をね、弾くとね、なんかこう、癒されます。自分で弾いてて、あ、これ俺が弾いてんのか、と思うのね。うん。まあそんな困難をしながらね、でもね、先生、そのピアノね、まあお友達兼先生にはね、もっとね、しっかり腕使って、もうしっかりやってってね、結構厳しめに教えられるんですね。うん。そう、なかなかね、やっぱこう、ピアノはね、こう一生もののね、うん、スキルになるかなと思うので、まあ、いろんな曲を弾けるようになるっていうよりかは、自分にとってこう思い入れのある曲とか、まあ、ピアノもね、そんなにピアノを専業でやろうとしてるわけじゃないんで、まあ、趣味的なね、うん、とか、オプションとしてね、より音楽とか歌とかへの、効果を、うん、相乗効果を狙ってやってるだけなので、今後もね、まあ、少しずつ、あ、この曲は大切にしていきたいなとか、生涯弾いていきたいなとかって思う曲を1曲ずつ少しずつ増やしていこうかなと思ってます。ね、第1曲がね、千と千尋をきっかけに始まったので、あの夏へからね。うん、次の曲もね、うん、あ、この曲は多分今後もずっとなんか聴いたりとか歌ったりとか弾きたいなって思うなっていう曲を見つけたら、またそれをね、少しずつ練習していこうかなっていう感じで、そう。いや、なかなかね、楽しいですよ。はい。皆さんもぜひピアノをやってみてはいかがですか。はい。ね、共演者の方もなんか、磯がなんかピアノ弾いてるみたいな、久しぶりに弾きたくなってきたって言ってね、うん、ちょっと弾いてみようかなってね、言ってくれてる人とかもいて、嬉しいなって思ってるところですね。うん。やっぱりね、こう、そう、なんかこう、博多、まあ、最後ちょっとエンディングトークに入っていくんですけど、うん、博多通して思ったのか、なんかこう、人に理解されなくてもいいやって思ってやってると、で人に理解されなくてもいいから、自分にとって大切だなって思うこととか、自分にとっていいなって思うこととかを、やってたりとかすると、やっぱなんかこう、それに興味を持ってくれたりとか、その感覚、うん、に共感してくれる人が寄ってきてくれるなとか、でそういう人たちってなんかこう、変にこう気使わなくていいし、やっぱお互いそういった感覚が似てるからか、よりこうフランクな状態で関われるなーっていうところで、
やっぱり私もね、人間ですから、はい、磯さんはなんか獣か神かみたいなね、私のね、たまにこう思い出す言葉で、なんだっけな、孤独で荒れるものは人間か、孤独で荒れるものは獣か神であるっていうね、なんか哲学者が言ってた言葉があるんですけど、なんかね、それをよく私はね、思い出すんですよ。なんで俺こんな人といないんだろうね。私は獣なのか、神なのか、みたいなね。神ではないから獣なのか、みたいなね、思うんですけど、やっぱそう、結局何が言いたいんですか、ね、エンディングトークなんかもう、すごいどうでもいい話をしないでくださいってね、方もいらっしゃるかと思うんですけど、なんかそういうことを考えてると、やっぱこう、ね、やっぱり人間ですからね、人と一緒の同じことをした方がいいんじゃないかとかね、その人に合わせた方がいいんじゃないかと思うんですけど、でもそうじゃないんだなーってね、そのままやってると結局相手に合わせなきゃいけないから自分が疲れちゃうなーっていうのをね、すごく感じてて、でそういう疲れた状態で関わってる相手とは長続きしないなーっていうのをすごく感じてて、だからこそ自分がフラットニュートラルでいられる、こととか、自分が本当好きで続けてられることをやってたら、それに興味持ってる人が、やっぱね、多分同じように感じるんでしょうね。その、相手に合わせてるのがしんどいなーとか、疲れるなーって思ってる人で、私、本当はこういうのが好きなんだけどなーとか、その、まあ、なんだろう。うまくなくても下手でも自分の満足いく感じでやってるのが好きなんだよなっていう人がやっぱこう寄ってきてくれますよね。で私はそういう寄ってきてくれた人を大切にしながら、まあ、そういう人とね友好を深めて、でまあ何かあったね、また一緒に頑張りましょうっていう感じでねやっていけたらいいのかなっていうふうにねそう感じた、そんな博多でした。はいね、はい、そういう感じで、だいぶ40分過ぎてきましたので、今回はこれにて終了にしていきたいと思います。まあね、できれば次回こう海外へのロードマップについてもね話していきたいかなとは思っております。というのも、まあもう自分の中で、ね、もう決めてるんですよ。こういう風にやろうみたいな、まあ1年半あるわけじゃないですか、約ここから、でその中でまあどういう風な生活をしていこうかみたいなのはもう全て決まってて、全て決まってるっていうか、その海外に行って、そのイギリスに行って、どういう活動をするか、まあ実際にあっちでの生活をイメージして、じゃああっちで仕事を取るにはどうしたらいいのか、ね、ミュージカルとか舞台の仕事を取るにはどうしたらいいのかとか、そのために何をしなきゃいけないのか、でどういったものを準備しなきゃいけないのか、でそういったものを準備した上であっちに行って、まずはじゃあ実際に生活にまずは慣れる、で慣れたら実際に、オーディションとか、に顔を出す、でその時選ばれるためにはどうした、何が必要なのかみたいな、っていう、その選ばれるまで、選ばれてしまえばもうこっちのもんですから、その舞台っていうね、その作品が決まっちゃって、その稽古とか、本番が始まってしまえばもうこっちのね私のエリアですから、はい、その稽古が始まるまではバンコク共通、稽古が始まった後はねもうバンコク共通ですし、そこからもういかにこう実力とか、を発揮するかの、その、まあ、腕の見せ所のね、実際に実力勝負のところにやってくるんで、そのオーディションを受けて受かるまで、とか生活するとかね、あっちで普通にそのじゃあ舞台が決まるまでの仕事をどうするかとか、生活、生きる術ですね、生きる、あそこでイギリスで生きていくっていうステップをまずはねクリアしなきゃいけないんで、そこをじゃあ実際どうクリアするの、でその後そのオーディションとか次のステップに行くためにはどうするのっていうところを、まあ、自分の中で全ての計画が出来上がってますので、はい、それねちょっとお伝えしていこうかと思ってますので、はい、おいおいお楽しみいただけたらと思います。はい、では以上、今日はねこれぐらいにして終了にしていきたいと思います。以上、大山泰和の気まぐれトーキングワールドでした。またお会いしましょう。またねー。